ちゃった。バカだらけだな今日もまた。あれもういない。え、何これ。事故。おい。放送事故。おろおろしてる。ごめんね。もう大丈夫だよ。鼻にすごい締めてるけど。鼻ビュッて。びっくりした。うん、ちょっと怖くなっちゃった。バイバイ。あ、起きちゃった。起きたんですか。出ていいや。すいませんね。
じゃあなんかあるじゃん。カメラ嫌いなの？仲いいの？お花チューしたね。お花チューした？重ねる？長いとカットですけど。カット。